YouTuber 巡礼、今回はミスターシューさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます、呼んでいただきまして最初のそのキャンプのとの出会いはどこなんですか？あの、ね、小学校の3年の時に、はい、あのまあ、言うたらその友達同士で、はい、あの小学校の裏山に行きまして、はい、でキャンプはしたいんだけどテントも何もないということで、はいはい、あの家にあるゴミ袋みたいなのあるじゃないですか、はい、ゴミ袋みんなでいっぱい持っていて、はい、木にこうあの紐でくくったりして、こう秘密基地みたいなのを作ったりして、はい、でそこでみんなでお菓子持っていて食べて、そこが始まりなんです。ほんでその後にどうしてもですね、やっぱりテントが欲しいってことになって、うん、あのうちあの祖父がですね、めちゃくちゃ甘い祖父やったんですよ。あ、めちゃくちゃ孫にめちゃくちゃ甘い祖父で僕がおじいちゃんこれ欲しいねみたいに言うとよっしゃ孝太郎みたいな感じの祖父やったんですよ。でその誕生日の時におじいちゃんテント欲しいねんけどって言って、で店員さんに勧めてもらったテントを買って、でそれを友達と一緒に担いでですね、はい、裏山に登って、はい、でそこで飯盒でカレー作ったのが初めてです。はい、ほんでそこで一晩泊まりました。そうなんですか。はい、はい、初めの頃はね、はい、あのどうですか、やっぱりその僕がモデルとしたというか、その、うん、割とその慕ってやったその YouTube のソロキャンプやってた方がいてあったんですよ。こうやっぱりこう孤独を愛するなんかこうおっさん親父みたいな感じでこう、はい、ね、もうね、あのかっこええなみたいな感じでやってたので、僕も初めそこ目指してたんです。もともとそういうキャラクターじゃないのだんだん行きず詰まってきまして、で途中からですね、はい、もうええか思って、で途中からちょっと素に戻っていってですね、はい、本来の自分の現在に、だから今は素なんですよ。元初めの頃は全然喋ってないんです。ちょっと作ってたんです。そうです、はい、やっぱり今の方が楽しい。楽しいですね。やっぱり20代の頃って、うん、結構そのやっぱりあのね、あの車に乗って大きな家に住んでみたいな、そのなんか野望みたいなの持ってたんです。50代の頃になってそういうもう先が見えてくるじゃないですか。で先が見えてくると、あのもうなんかこう、あのどうですかね、でもキャンプの中で特に思うのは、あのマネーリッチよりもタイムリッチみたいなところがあって、やっぱりそのお金持ちになれなかったけれども、お金持ちであってもその僕らみたいなお金持ってない人間であっても等しく時間って皆さん同じように持ってるわけじゃないですか。でもその時間をいかにそのリッチに使うかに注力しようと、これからの人生の中でと思ったら、そのいかにリッチに過ごせるかっていうのを体感できるのがキャンプであり、ソロキャンプだと思うんです。あ、すごいリッチな時間。最近の若い方はタイムパフォーマンスって言うらしいんですよ。とにかく同じ時間があったらどれだけその、うん、なんていうのかな、詰め込めるかっていうか、そういうね、効率主義のこう行き着く先がなんかタイパって言葉に表れてると私なんか思うんですけど、その逆を言ってますよね。いや仏教がね、やっぱ響く年齢ってあると思うんですよ。例えばだからその若い頃はもうイケイケどんどんで、その勢いが衰えてくる、はい、時ってあるじゃないですか、やっぱり。わかります、わかります。それこそ4、50代、60代っていうのは体も思うようになんなくなっていたら、もう疲れが取れない。そうですよね。そういう思い通りにならないことが増えてきた時に、お釈迦様の教えって響く。あの僕もそうなんですよ。40後半ぐらいから、はい、妙にその神社仏閣を見ると、手を合わせたくなって、お参りしたくなって。ちょっと心が落ち着くみたいな。そうなんです。キャンプ場着くじゃないですか。着くと、もうあのとりあえずそのどうですかね、地方にそのご挨拶だけはするんですよ。あの別に地方杯、はい、全然わからないですよ、はい、僕もその、あの神様仏様のことあんまり全然分かってないのであれなんですけども、でもなんかせずにはおれなくなって、あのどこどこから来ましたミスターシューでございます、で今日はこの1日キャンプさせていただきますけど、よろしくお願いしますって言って地方にご挨拶して、で終わった時もどうもありがとうございましたって帰るんですよ。素晴らしい。そうすると、びっくりしますけど、あの今まであの例えばキャンプ行くじゃないですか、だから結構夜中にその野生の動物が出てイノシシとか鹿とか出るでしょ、はい、で置いてるキャンプ道具とかを荒らしたり、はい、ひっくり返したり、はい、ゴミをめちゃくちゃにしたりということが今まで頻繁にあったんですね。その司法の挨拶しまいするなんてか、はい、全然ない、全然これ多分ね偶然かもしれないんですよ。いや偶然じゃないですよ。いやこれね全然ない、習慣がいいですね。そうですね。あの動画で拝見しましたけど、一泊一膳、はい、あのゴミ拾ってから、はいはい、まあ、来た時よりも綺麗に、なんかそういう心がけ一つ一つがこの充実感につながるっていうのは絶対ありますよね。
ね、持ち帰ることによってもう自分もその気持ちよくキャンプできますし、やるのとやらないことで変わってきますし、で何よりも最近ってそういうそのマナーの問題とか、ゴミの問題、焚き火の後始末の問題とかで閉鎖になっていくキャンプ場がすっごい多いんです。あ、そうですか。はい、すごく多くて、でやっぱりそれを食い止めたいという気持ちもあって、でまあそれをなんとかそのね、僕もその一泊一膳自体は僕が始めたわけではなくて、その僕 の, あの知り合いのキャンパーの方がやってて、あ、これすごいことやってるなと思って、これは僕もやらせてもらおうと思って始めて、で皆さんにずっとそのね、あの僕の動画見られた方とかもやってくれるようになって少しずつ広がってるんですけど、そういういいことっていうのはどんどん広げていって、で今そのキャンプ場がどんどん閉鎖になってるっていう流れも食い止めたいというのもありますし、まあ、YouTuber 巡礼なので、YouTube 発信についてちょっとお聞きしたいんですけど、その、まあ、長いことね、7年間以上続けてきて、いろんなことがあったと思うんですよ。YouTube に関してどうですか？あの実はね、あの僕なんかもその今 YouTube をやってる一番のその要因というのは、あのキャンプが3倍4倍に楽しめるんですよ。というのはキャンプ行くじゃないですか、でそこだけでも十分楽しいんですけども、動画撮りますよね、それ誰かに見ていただく、こんなおっさんがこんな楽しいことやってきましたよっていう、その見ていただくという、まあ、今承認欲求みたいなもんですけど、見ていただくというのも楽しくて、でまたそれに対してコメントいただければいい、でそのコメントを読むのも楽しくて、僕にとってはその YouTube を通してキャンプが3倍4倍10倍ぐらいに楽しくなってるというところがあって、だからもう僕の中で居場所なんですよね。中にはこの心ないこと言われることもありますか？ありますあります、はい、あの、結構そういう方はいてますけども、でもね、もうそういう方がいてたとしても、まあまあやり合わない、逆に受け流す、そうですよね、あの僕もその居場所をその YouTube の中で、ね、作ろうとしてるの で居場所ってやっぱり心地いい居場所を作りたいわけじゃないですか、で来られて見に来られた方もそのコメントとかを読んで、心地いい状態になって見ていただきたいと思ってるので、そこで僕がそのやり合ったり反論してしまうと、そこで打ち合いになってしまうので、もうそこはやらないことにはしてますね。お釈迦さんもエピソードがあって、まあ、我々からしたらもう偉大なお釈迦様ですら、やっぱりそれをその疎ましく思う人であったり、よくは思わない人が周りにやっぱりいたわけなんですよね。でその時こうお弟子さんと一緒に歩いてる時に、横からお釈迦様のことをもうひどいことを言う人がいたらしいんです。それでお釈迦様はそう、もうどれだけひどいこと言われてもそれをそれこそ受け合わずにこう通り過ぎて、でお弟子さんたちはもうね、いまいましい思いなんですよ。なんで言い返さないんですかって、あんなひどいこと言われて悔しくないですかって、悔しいですってこと言うんですけど、じゃあお釈迦様がそのお弟子さんに、で今ねこの数珠をお前にやるって言おうと、でお前がこれを受け取らなかったらどうなると、でいやお釈迦様の手元に残ります、その通りだと、悪口もそうなんだ、なるほど、悪口も全部受け取ると それこそ自分に残ってしまうんですけど、悪口言ってきたのをこう受け取らないで、もうスーッと通り過ぎれば、その悪口はこちらじゃなくてあちらに残ってしまうと、だから何でも受け取ってしまう、それはある意味でこう誠実さとは違うのかなと思ったりもしていて、キャンプってスキルじゃないんですよ、万年ビギナーのおっさんでも、こんだけ楽しんで、こんだけ面白おかしく帰れるんですよっていうのを見てほしいなと思って、いつも言いますけども、キャンプ動画ではなくておっさんの生態記録の動画なんですよとだからね、よく昔そのキャンプの達人の方が言ってあったのは、キャンプっていうのは100点満点を取りに行くのはキャンプじゃないんですよと、100点満点を目指してキャンプをしようなんて思うと全然楽しくなくなるから、ついつい形から入ってしまうし、そうこうせねばならない、ねばならないみたいな呪縛を結構真面目な人ほど持ってしまうと、楽しむことよりもそっちがね、そうなんですよ、とりあえず揃えてる道具でできる範囲でいっぺんやってみて、次はちょっとこんなところもう一つ何か揃えたら次はこんなことできるようになったよねぐらいで、でもそれをね続けてると沼にはまるんですよ最後は行き着くところが沼ですよ すごくなるほどなと思いましたのは、キャンプ、まあ、本当に習慣になってるんですよね。仏道っていうのはね、もう詰まるところを良き習慣作りだと私は思っているので、
キャンプを通して周さんは良き習慣を実践されてるんだなということを思いました。そしてね、もう一つすごく印象的だったのは、時代にこう流されない発信のあり方だなと思ってました。とにかく、効率よく短く伝えるみたいなことがすごくトレンドといいますかなってますけども、その真逆を言ってるというのがね、すごくあの爽快というか嬉しくなりましたね。たくさんの学びをいただきました。ありがとうございました。